白坂慎太郎の経済ニュースの本質。白坂慎太郎です。今回は二極化というテーマでですね、学びを深めていきたいと思います。まあ基本的にはですね、まあ、全世界的にも日本で限定した場合でも、まあ、どちらでも二極化が進んでいるということですね。まあ分かりやすいのは、まあ、過去20世紀昭和の時代と、まあ、今のですね、まあ、30年経ったですね、まあ、1991年にバブルが崩壊していますけれども、まあ、30年経った今の令和の時代っていうのをまあ比べれば、まあ、すぐ分かるというふうに思うんですけれども、まあ、過去20世紀はですね、もう日本総中流というのが一つの考え方、価値観だったわけです。だから、まあ、ほとんど日本人のほとんどの人は、まあ、中流生活をしていると。で、まあ、その人の、まあ社会的な、まあ、立場っていうのは、まあ、中流であるというのが、まあ、過去20世紀昭和の時代の一つの大きな考え方、価値観だったということですよね。それが、まあ、今であれば、まあね、自分は中流であるという、まあ、そういう認識よりもですね、どちらかって言ったら、まあ、違う認識を持っている場合が多いと。まあ、実際そのね、得てる、まあ、例えば所得なら所得っていうのも過去30年前の、まあ、昭和時代と、まあ、今ではですね明らかに、まあ、二極化してきているということですよね。で、過去20世紀であれば、まあね、かなりの方っていうのが、まあ、働いてる人イコールほぼ、正社員という場合だったわけですけど、今の場合は、まあ、働いてる方イコール正社員というわけではないですよね。まあ、アルバイトの方もいらっしゃればパートの方もいらっしゃるといういろんな方がですね、まあ、フリーターの方もいらっしゃるということで、まあ、いろんな方が、いらっしゃるということを考えた時に、まあ、得てる結果とか、その人のまあ認識とかでも、まあね、自分は中流だという認識っていうのはだいぶこの30年では薄れてきていると思います。まあ、実際そうね、数字上でも明らかに二極化が進んでいるということですよね。で、そうした時にじゃあなぜですね、まあ、結果の二極化というのがまあ進んでいるのかということなんですけど、まあ、一番大元の根本的な原因っていうのはやっぱり人の考え方、価値観が二極化しているからということですよね。で、それがどんどん結果として拡大しているということです。で、どういう二極化、まあ、考え方、価値観の二極化ってどういうことかっていうことなんですけど、まあ、人はですね、一人の人物は消費者であり生産者でもあるんですね。これがまあ大前提ということになります。人が一人生活してますと、その人が一人生きてますということで考えると、その人は消費者でありながら同時に生産者でもあるということですよね。で、それがまあ実際考えるときの大前提ということになります。問題は本人がですね、どちらの方にまあより大きな比重を置いてるかっていう感じなんですね。要するに自分は消費者だっていう認識で生きている人もいれば、ね、生産者でもあるんだけど、どちらかって言ったらいつもいつも物事を見るのは消費者目線で物を見るっていう人もいれば、どちらかって言ったら自分はいつもいつも生産者視点で物を見るっていう人もいるっていうことなんですね。その物事の見方、考え方っていうのが、まあ、二極化しているということです。で、それがまあ結果としても二極化してきているということなんですね。まあ、具体的な話を入れた方が分かりやすいと思うんですけど、一番分かりやすいのは商品価格です。商品価格がですね、上がった時に嬉しいか悲しいか、もしくは商品価格が下がった時に嬉しいか悲しいかというふうに考えた時にですね、それってその人の考え方、価値観次第で感じ方が違うんですよ。で、自分は消費者っていうふうに、ね、自分は消費者として生きてますということであれば、ね、商品価格は下がった方が嬉しいはずなんですね。だから今まで自分が何かね、スーパーとかコンビニとかいろんなところに買い物に行っていて、今までよりも物の値段が下がった、価格が下がった、だから嬉しいという考え方、価値観の人っていうのは、まあ、自分はどちらかといえば消費者として物を見てる、社会を見てる場合が多いということですよね。だから自分は買う人間であるという認識っていうことなわけですよ。で、そうするとこのね、まあ、1991年に、まあ、バブルが崩壊してからの30年っていうのは消費者にとってはすごくね、まあ、いい社会だったっていうことも言えなくはないということですよね。まあ、この30年で、まあ、とにかくね、まあ、生活必需の商品っていうのは基本的に価格がどんどん下がっていきました。まあ、一番わかりやすいのは、まあ、典型的なのは100円ショップだというふうに思うんですけれども、まあ、100円ショップに行けばすごいいろんなね、
ものが、まあ、たくさん本当に、並んでいて売られていますよね。で、100円ショップで大概のなんかね、まあ、生活に必要なものっていうのは、まあね、まあ、文房具とか、まあ、いろんなね、生活に、まあ、近いところのものっていうのは相当揃うようになっているということですよね。だからやっぱこの30年で、まあね、100円ショップとか、まあ、そういうこう安い商品を提供している、まあ、企業っていうのは、まあ、すごく増えたということになるわけです、うん、だから100円でこんなに買えるとか500円でこんなに買えるとか1000円でこんなに買えるとか、っていうのは、まあ、この30年間で進んだ、まあ、一つの、まあね、象徴的な、事例だというふうに思います、まあ、そうすると人っていうのは物の価格は下がった方がいいんだというふうに考えるわけで、確かに消費者っていう目線で見ればそういうことになるわけですよね。どうせ同じものを買うんだったらできるだけ安く買いたいっていうのは、まあ消費者としてはまあ当然の心理っていうことになるわけですよね。じゃあ物の価格がどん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 下がっていけば下がっていくだけみんなが幸せになるのかとか、もしくは日本全体がね良くなっていくのかって言ったら、これ話が全く別の話っていうことになるわけです。どうしてかっていうと、人は消費者でもありながら同時に生産者でもあるからっていうことですよね、うん、じゃあ生産者の、ね、立場で物を見てる人からすると価格が下がるっていうのはこれはもう大変、まあね悪いことっていうか、ね、すごくこう損なことなわけですよね。ね、自分が何か今までと同じものを売るっていうふうにしたときに、今までよりも安くで売りたいって思う人はいないわけですよ、基本的に、うん、今までこの金額で売ってましたと、今まで例えばじゃあ1000円で売ってましたと、それを800円で売りたい、ね、500円で売りたい、100円で売りたいというふうに思う人っていうのは基本的にいないわけですよ、もし生産者とか販売者側視点でいけばっていうことですよ。で、そうすると、まあ、結局、ね、安くで買いたいわけですけど高くで売りたいわけですよね。で、もしじゃあみんながですよ、日本人全員が消費者っていうものの見方をしたならばどうなるかっていうと、物の価格はどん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 下がっていきますよね。で、そうするとその商品を提供している会社の利益っていうのは間違いなく減っていくわけですよ。今までと同じものなのに今までよりも安くで商品を提供するわけですから、当然利益は減っていきますよね。利益が減っていけば当然そこで働いている方々の、まあ、社員さん従業員の方々の給料っていうのは増えないわけですよ。当たり前ですよね。利益が減ってるわけですから。ってなると結局自分の手取りの所得が増えないわけです。で、手取りの所得が増えないからますますね、節約貯金というふうになっていくということですよね。で、もし日本人のみんなが節約貯金をしたならば、商品はますます売れなくなるので、だから、まあ、ますます物の値段っていうのは下がりやすくなっていくということですよね。で、それがずっと悪循環で続いていくっていう感じになるわけです。うん、だから結局そのね、みんなが消費者っていうものの 見方で商品価格は下がる方がいいんだっていうのがすごく強い価値観で生きてると、どういうふうになるかっていうことなんですけれども、自分は消費は最小限でいいと、ね、自分は消費は最小限でいいと、そしてその最小限の消費を賄うだけ生産すればいい、つまり仕事をすればいいっていう考え方価値観になるわけです。ここ大事なところなんで繰り返しますけど、もし自分は消費者であるっていう認識で生きていると、まず消費は最小限でいいというふうに考えるわけですね。で、消費は最小限でいいと、で、その最小限の消費を賄うだけ生産すればいい、つまり仕事をすればいいというふうに考えるわけです、うん、それが、まあ、いわゆるこうミニマリスト的な考え方っていうことですよね。だから労働時間は短ければ短い方がいいわけですよ。なんでかって言ったら、消費は最小限でよくて、その最小限の消費を賄うだけ生産すればいいっていうふうに考えてるからということですよね。で、それが一つの考え方、価値観としてあるわけです、うん、だから消費が最小限でいいっていう考え方っていうのは、結局生産も最小限でいいっていう考え方になるので、どうせ同じ給料で給料上がらないんだったら、ね、だったら、ね、労働時間は短い方がいいに決まってると、休日は多い方がいいに決まってるというふうに、まあ、考えるということですよね。で、そうすると当然ですけれども、商品価格は下がっていく方向になりますので、まあ、当然給料は上がらないわけですよ。でも給料は上がらないけど、ね、
ね、質素倹約貯金という感じで、まあ、続けていけばいいっていうのが一つの考え方価値観ということになるわけですよね。でそうすると、まあ、例えば100円ショップとか、って言った時に、まあ、1個100円で売られていたりするわけですよね、まあ、消費税込みで1個110円とか、っていうので売られていたりするわけですけど、じゃあその110円のものを1個売れた時に会社ってどれぐらい利益が出るんでしょうということですよね。もうほんと数円とかしか利益は出ないですよね。ということは当然そこで働いてる人たちの給料も上がりようがないわけですよ、うん、まあ、まさに薄利多売という状態ですよね。で薄利多売っていうのは消費者目線で見ればすごく嬉しいかもしれないんですけど、生産者にとっては、まあ、ある意味地獄ですよね、うん、たくさん売ってるのに儲かんないわけですから、ただただ忙しいだけと、給料は上がんないし、ね、ただただ忙しいと、しかもねみんなが質素倹約貯金を励めば励むほど安くしてもまだ売れなくなるんで、さらに安くしないといけないというふうになるということです。だからまあ生産者からするともうほぼ地獄状態ということになるわけですね。で一方ですね、じゃあ日本全体で全ての人が消費者目線もしくは消費者の考え方価値観で生きてるかって言ったら、もちろんそんなことはないわけですよ。もちろん中には生産者であると、ね、自分は消費者でももちろんあるんだけど、ね、もちろん衣食住をね満たすためにはね何か商品を購入してそれで生活していく必要があるので、消費者でもあるんだけど、どちらかといえば生産者っていうものの見方考え方が強い人であれば、やっぱり物の価格って上がっていく方がいいというふうに考えるわけですよね、うん、で物を生産しましたと、自分が一生懸命作りましたと、それを売りましたと、安くで売りたいと思う人はいないわけですよ。自分が一生懸命作って、ね、それで一生懸命販売してるのに、ね、できるだけ安くで売りたいなんて思わないわけですよ。それってどんどん利益が減っていきますよね。だからできれば高くで売りたいっていうのが生産者の、まあね、考え方になるわけです。でそうすると、まあ、その人は当然ね高くで売りたい、じゃあどうやったら高くで売れるかっていうことで一生懸命価値を高めることを考えるわけですよね。価格と価値っていうのは基本的には一致するべきものなので、もし高い価格で売りたいっていうんだったら、それだけ高い価値を提供する必要があるわけです。じゃあどうやれば高い価値を提供することができるか、どうやったら高い価値の商品サービスを提供することができるかっていうことで一生懸命ね考えたり努力をしたりするということです。で実際高い価格で売ることができましたということであれば、当然利益は、たくさん出ますよね。でそうするとその利益をですね、まあお金をどんどん使っていくということです、うん、でさっきのミニマリストっていうのは結局消費も最小限、そしてその最小限の消費を賄うだけ最小限で仕事をしたいっていう考え方でしたけども、今度は全く逆で最大限ですよね。最大限作って最大限、消費したいっていう感じです、まあ、消費したいっていうよりも最大限お金を使いたいっていう感じなんですね。だから最大限作りますと、で最大限価値も提供しますと、その代わり最大限お金も使いたいという考え方の人っていうのもやっぱりね世界にも日本にも社会にはいるということなわけですよ。だから生産も最大限、お金を使うのも最大限というふうになるわけですよね。その考え方二極化しているので、当然その結果っていうのはどんどん二極化していくということになるということですよね。一方は消費最小限で生産も最小限です。一方はね生産最大限でお金を使うのも最大限使いたいというふうに思ってるわけですから、当然それの結果っていうのはおのずと二極化していくのはある意味必然、ある意味当然ということになるわけです。じゃあこれは収まることがあるのかって言ったら、まあ、基本ないっていうことですよね。一回二極化の方向に行ったらもうずっと二極化する、つまり格差は拡大し続ける方が当たり前ということになります。なぜかっていうことなんですけど、長い目で見た時に10年20年30年っていうふうに長い目で見た時に、結局ですね親の考え方価値観っていうのは子供にどんどんこう教育っていう形で伝えられていくからっていうことなんですね。だから二極化っていうのはね、一回その方向に行くともうずっと拡大し続けるということになるわけです、うん、例えば親がですね、まあ、子供がいますと、で子供がいた場合にですね、親は絶対自分の考え方価値観が正しいと思ってますから、だからその親は自分の考え方価値観を子供に教えるわけですよ、教育っていう形でね。でそうするとまず自分は、ね消費者であるっていう認識がすごく強いので、だから子供に一番最初に教えることっていうのは節約貯金なわけですよ。基本的に自分が節約貯金してるから子供たちにも節約貯金っていうのを教えるんですね。そして消費は最小限にしましょうと、そしてその最小限の消費さえあれば生活できるんで、だったらね、
生産も最小限、つまり仕事も最小限でいいと。だから、まあ、例えばね、もし就職するんだったらブラック企業じゃないね、ホワイト企業を探しましょうとかね、なんかね、労働時間がしっかりと8時間で守られてるとかね、残業がないとか、週休2日がいいとか、福利厚生が充実してるとか、そういう会社を目指すことがいいんだみたいな、まあ、そういう親の考え方、価値観っていうのが子供に教育っていう形で伝わっていくわけですよ。だから結局、どんどんね、その最小限最小限ですよね、消費も最小限、その代わり生産も最小限という考え方の親に育てられた子供っていうのは、本人がその考え方、価値観を持ってますので、だから当然子供もますますその傾向が強くなると。だからね、若い10代20代なのに節約貯金というふうになってくるということですよね。で、自分はいくらあれば最低生活することができるんで、じゃあそれをね、まあ、どういった会社でどういった仕事で、まあ、賄おうかなというふうな、まあ、子供っていうのが、まあ、育っていくということですよね。でも一方そうではないっていう場合もあるわけですよ。一方そうではなくて、親が生産最大限、だから、まあ、社会に対しての価値提供も最大限して、その代わり最大限お金を使いたいっていう、層もやっぱり親世代でいるわけですよ。で、そうするとその親っていうのは当然自分の考え方、価値観っていうのを子供に伝えていくということになるわけですよね。だからまあね、本当に子供の教育に最大限っていうのを、まあ、投資するということになるわけです。だからまあ学校っていうのも本当にね、その高所得者層であればあるほど子供の教育っていうのにはすごく熱心なので、すごくね、やっぱりどの保育園に通わせるかとか、どの幼稚園に通わせるとか、どの小学校に通わせるかとか、どの習い事をさせるかとかっていうのは、すごいやっぱり高所得者層になればなるだけすごく熱心なわけですよ。それはなんでかって言ったら、親が最大限生産して最大限お金を使うっていう考え方、価値観で生きてるんで、だからそれを子供にもやっぱり教育っていう形で伝えていくということになるわけですよね。ってなると、ますますね、まあ、はっきり言ったらそのね、能力っていうか技能の差みたいなのがついていくということになるわけですよね。なので、まあ、例えば高所得者層であれば本当にね、子どもたちの教育とかっていうのはすごく重要だというふうに思っているので、やっぱそこに関してはやっぱりお金にですね、まあ、糸目をつけないんですよね。そんなにねお金がすごく余ってて余裕があるから、お金、子どもたちにお金をどんどん使うっていうよりも、まあ、そういう考え方、価値観だから、最小しかお金を使わないから最小限稼げばいいっていう感じではなくて、最大限使って稼ぐんだけど最大限使うんですよね。だから、まあ、必ずしもその高所得者層がすごくこうね、たくさん貯金をどんどん貯めていってるっていう話ではないんですけれども、ただ子供たちにもやっぱりお金っていうのはすごい使うんですよね。で、そうするとやっぱりね、子供たちの間に身につく、まあ、技術っていうか技能みたいなのが全然変わってくるんですよ。一番わかりやすいのは英語だったりすると思うんですけど、英語ですよね。普通公立だったら、まあ、公立小学校、公立中学校でも公立高校みたいな、進学だったら、まあ、結局、まあ、英語って喋れないと思うんですよね。英語って喋れるようにはならないと思うんですよ。結局、まあ、中学高校6年、まあ、今小学校、ね、のうちから仮に英語を習ったとしても、基本英語は喋れるようにならない、まあ、結局18歳になった時に英語は喋れるようにならないと思うんですよね。でも、まあ、例えば高所得者層の場合っていうのは、もう子どもたちはインターナショナルスクールとかも入れちゃうんで、そうするともうね、はっきり言って3歳4歳5歳ぐらいで喋れるようになってるわけですよね。要するに英語っていう言葉、英語っていう言語自体が難しいわけではなくて、ね、単純に英語が本当に必要な環境に、まあ、2年とか、まあ、1000時間とかいれば、まあ、結局喋れるようになるということなわけですよ。で、そうすると、まあ、結局、まあね、話すことができる言葉っていうのが1つじゃなくて2つとか、もしくは算数、数学、数字に強いということであれば、日本語、英語、数字、数学ということに考えると、まあ、3つということになるわけですよね。まあ、数字っていうのは世界共通語っていう言い方もできるので、まあ、そうなると、まあ、小さい時に、まあね、ずっと日本語っていうね、1つの言語だけで、まあ、物事を、情報を収集して物事を考えてた人間と、ね、英語と数字、数学っていう、まあ、3つですよね。日本語、英語、数字っていう3つの、言葉、数字で、
物事の情報を収集し、物事を思考している人間では、これはもう全然違う結果っていうのになっていきますよね。だから、まあ結局、その親の考え方、価値観っていうのは、そのまま子供の考え方、価値観っていうのにものすごく大きな影響しますし、実際お金の使い方も、ね、そのまま大きな影響を与えるわけですよ。だから、まあ結局、節約貯金だったら子供たちにもね、いかに無駄遣いしないかということをやっぱり教えるわけですよね。で、子供たちも10代、20代の若い時から節約貯金っていうのをやっていくということになるわけです。でも、この親がもう最大限稼いで最大限使うという考え方であれば、まあ、はっきり言って子供たちの教育にも、もう限界までお金を使っていくし、まあ、もしくは、ね、家族の思い出っていうことで、例えば家族旅行であったりとかね、まあ、どういうふうにお金を効果的に使うことが大事なのかっていう使い方みたいな、節約貯金じゃなくてどういうふうに使うことが価値の高い使い方なのかみたいなのを、まあ、一生懸命教育を通じて教えていくということになるわけですよね。だから親の世代でついていたその格差っていうのは、子供世代ではますます拡大するし、孫世代ではさらに拡大していくっていうのが、まあ、はっきり言ったら現実ということになるわけですよね。まあ、それはまあ考え方、価値観が二極化していき、最終的にはそれが教育っていう形で伝わっていくから、だからまあ結局格差っていうのはまあ拡大していく方が当たり前で、二極化は進む方が当たり前ということです。でこれがですね、幸せっていうね考え方、主観とは全然話が違うっていうことなんですね。二極化っていうのはその主観じゃないわけですよ。事実なんですよね。客観的な事実、っていうことになるわけです。まあ、昔の昭和時代に比べれば明らかに日本は二極化している。これはもう客観的な事実ですよね。でそうした時に、じゃあどっちの考え方、どっちの価値観の人の方が幸せかっていうのは、これはもうねないわけですよ。まあ、論理的な結論っていうのはないわけです。やっぱ幸せっていうのはどこまで行っても主観なので、だから本人が不幸だって思ってるんだったら、どんな境遇であったとしてもやっぱりその人は不幸なんですよ。でその人は幸せだっていうんだったら、その人はどんな環境、どんな境遇であったとしてもやっぱり幸せなんですね。だからまあ実際世界の中の統計の一つでですね、まあ、アンケート結果みたいなのも出ていたりするわけですけど、まあ、あなたは、ね、幸せを感じながら日々生きてますかみたいな、そういうアンケートっていうのがまあ出ていたりするわけですけど、まあ、経済大国の順番で考えた時に、アメリカ、中国、日本という、ね、3カ国が世界で最も、ね、幸せを感じながら生きている民族かって言ったら、そんなことないわけですよ。アメリカとか日本とかね、すごくこう経済大国であるのは事実ですけれども、まあはっきり言ってね、幸福感みたいなのは、ね、ヨーロッパ、特に東欧ですよね、まあ、デンマークとか、ああいった国の人たちに比べると、まあ、はっきり言って幸福を感じながら生きてる人の、まあ、アンケート結果の割合っていうのは低かったりするわけです。だから一概にどっちの考え方、どっちの価値観でないと幸せに生きられないとか生きられるとかっていう話じゃないんですよね。人って、まあ、何に不幸を感じるかっていうと、結局ですね、不平等感っていうか不公平感に 不幸っていうのを感じるんですよ。だから、ね、不足に対して感じるんだったら、ね、話は早いんですけど、ね、自分は何にが不足してるっていう、その不足感が不幸につながるっていうんだったら、ね、結構合理的論理的に判断もすることができるかもしれないんですけど、人はそこに不足に対して不幸は感じないんですね。どれだけ不足していたとしてもですよ、どれだけ不足していたとしても、みんなが等しく不足してるんだったら、それは不幸は感じないんですよ。だから、ね、だからアメリカとか日本みたいな先進国から見てですよ、例えば南米だとかアフリカとか、そういった発展途上国の人たちは、なんか一見すごく不幸に見えたりするんですけど、そうじゃないんですよね。そうではないんですよ。アメリカとか日本から見た時に、じゃあアフリカの人たちはね、すごくたくさん不幸、不足があると、たくさん不足があると、ね、もっとね、いろんなものが、ね、満たされた方がいいんじゃないかっていうふうに、まあ、見えたりするんですけど、そんなことはないんですよね。その不幸とは関係がないんですよ。もしそのアフリカで住んでらっしゃる方々が、みんな自分の知り合いみんなが同じぐらいの生活レベルだったら、決して不幸は感じないんですね。人が不幸を感じるのは、不足に対して不幸を感じるんじゃなくて、不平等とか不公平っていうものに対して不幸を感じるんですね。だからどちらにしてもですよ、最小限の消費で最小限の生産でいいっていうね、まあ、ミニマリスト的な考え方の人もいれば、もしくは最大限、とにかく生産して最大限使いたいという人もいて、でその人たちがですね、お互いに自分と近い結果の人たちだけで、まあ、環境人間関係っていうのを作っていれば、まあ、はっきり言って不幸はあんまり感じにくいということになるわけですよね。要するに自分たちの周りの人たちはみんな同じような状況だっていうことであれば、その人っていうのはまあ不幸
幸をあんまり感じないんですよ。もう繰り返しになるんですけど、人が不幸を感じるのは不足に対して不幸を感じるんじゃなくて、不平等とか不公平っていうものに対して不幸を感じるので、自分の周りの人たちと自分はほぼ同じ状態だっていう状態であれば、まあ、少なくても不幸ってあんまり感じないんですね。なので幸せとはあんまり関係がないんですよ、この二極化っていうのは。だからどっちの考え方価値観だったとしても、不幸を感じてる人は感じてるし、幸せを感じてる人は幸せを感じていて、一概にどちらかの考え方価値観じゃないと幸せに生きられないってことはないということです。ただ、言えるのは、その幸せっていう主観の話ではなくて、客観的な事実として二極化は進んでるのは、これは事実であり、これは格差として拡大し続けるのはもう必然ということです。なんでかっていうと、もし二極化をじゃあなくそうということになれば、ね、みんなが同じ結果を得られるようにしようということになれば、もうみんなの考え方価値観を統一するしかないんですよね。結局その二極化の最大の原因、根本的な原因っていうのが考え方価値観にあるっていうんだったら、二極化をなくすっていう、まあ一番抜本的な方法っていうのは、みんなの考え方価値観を統一するしかないわけですよ。そんなこと物理的にね、また現実的にもうありえないですよね。人の考え方価値観を、ね、何か一つの考え方価値観に統一するっていうことは、少なくてもこのアメリカとか日本とか、まあ、そういう先進国ではもう絶対ありえないことなわけですよ。だからこういう考え方、こういう考え方、こういう考え方っていうことで、人それぞれが自分の考え方価値観っていうのをある意味大事にし、尊重しながら、まあ、自由な考え方価値観で生きていくっていう、まあ、そういう時代の流れからして、いやもう全員がこの考え方でいきましょうと、全員がこの価値観でいきましょうと、こうっていうふうに日本全体を統一する、考え方価値観レベルで統一するってことはありえないわけですよ。価値観自由でいいと、ね、こういう考え方でいい、こういう価値観でいいっていうのをもし自由に認めるっていうんだったら、それはもう二極化は必然なんですよ。最小限の消費でいいから最小限の生産でいいという考え方の人は絶対いるし、しかもその人の割合っていうのは確実に増えてるし、ね、だからといって、じゃあみんながそうなるかって言ったら、もちろんそうはならないわけですよ。いや自分は最大限頑張って最大限生産し、その代わり最大限使いたいという、ね、人だって、まあ、必ずいるわけですよね。でその人たちが最小限でいいって思ってる人と最大限がいいって思ってる人で、結果は当然違ってくるのは当たり前なので、そう考えると、まあ結局二極化っていうのは必然であり、しかもその格差っていうのは教育を通じてどんどん拡大し続ける、それは事実ということですよね。まああとは一人一人の選択っていうことになるわけです。あとはもう一人一人の選択ですよね。どっちで行きたいかっていうのは一人一人が選ぶことができるわけです。最小限でいいから最小限でやるという人もいれば、ね、最大限を頑張って最大限使いたいという人もいるということですよね。でそれはもう人の個人の、まあ選択の自由ということになるので、まあね、実際こう上から見れば見るだけ、俯瞰的に見れば見るだけ、日本とか、世界っていうのを上から上空から俯瞰的に見れば見るだけ、確実に二極化は進行してるっていうのは事実なので、あとはその事実を、知った時に、まあ、自分はどちらの方向で、まあ、生きていきたいかっていうのを、まあ個人個人がですね、それこそ、まあ、意識的無意識的に選び続けてる、選択し続けてると、そしてその選んだ結果っていうのを、まあ、人生で体験し続けてるというのが今回のお話になります。はい、もし今回の動画がですね、まあ、分かりやすかったとか、何らか気づきのヒントになったということであれば、高評価、チャンネル登録、そしてメルマガ登録をしていただけましたら幸いです。よろしくお願いいたします。はい、あなたのとても貴重な時間にて動画を最後までご視聴くださり感謝しています。いつも本当にありがとうございます。白坂慎太郎の経済ニュースの本質。